こんにちは、やる気先生です。いつも励みになるコメントほんまにありがとうございます。今日の問題はこちらです。ぜひ一度ね、友達に説明できるか考えてみてください。じゃあ準備 OK でしょうか。ここから授業です。どうぞ。では次、カーコ1の2番いきましょう。 P を実数とするよと、点 A の座標が P-2 の時、点 M の軌跡はこの1番の時の軌跡とね、どんな関係があるかと、具体的な X 軸方向にどんだけ平行移動したもんですかって求めてくださいという問題です。で、1番と比較する問題なんでね、もう一度1番をおさらいしておきましょう。1番では点 A の座標が 0-2 で、 P は T2 乗でしたね。で、求めたい軌跡 M を XY としたら、X イコール2分の0たす T と Y イコール2分の -2 たす T2 乗という関係式が出てきました。で、今回の2番は何が変わったかっていうと、 A の座標です。 A の X 座標が P になっているんですね。でもやることは一緒です。 M はね、 AP の中点なんで、 X 座標は2分の P たす T って表されます。 Y 座標は2分の -2 たす T2 乗です。で、X と Y の関係式を出すためにね、 T イコールの形にこれを変形します。で、この y イコールの式のところをね、t に代入すればわかりますね。で、僕らはね、この式が1番で出てきた式をね、どのように平行移動したものかっていうのを考えないとダメです。だからね、僕らがここで思い出した知識はこれです。y イコール f カッコ x 引く α のグラフっていうのは、元々の y イコール fx のグラフを x 軸方向にプラス α だけ平行移動したものやったんですね。二次関数の頂点もそうやったですよね。y イコール x 引く α の2乗足す β っていうのは、頂点が αβ です。元々の y イコール x 2乗っていうね、この放物線を x 軸方向に α、x 軸方向に α 平行移動してるんですね。もちろんね、y 軸方向にも β 平行移動してるんですが、大切なことは、このね、x のところが x 引く α に入れ替わったら、これは x 軸方向にプラス α 平行移動してるんだよということです。だからね、僕らは今、この1番で求めた y イコール 2x 2乗引く1をどんだけ平行移動したんかなっていうのを調べたいんでね、この形を目指すということが大切です。ではね、この出てきた式をね、この形に近づけていきましょう。やっぱりね、この見比べた時に大きな違いは、こっちはね、括弧の中が 1x なんですけれども、こっちは括弧の中が 2x になってますよね。この2をなんとか外に出してやらなあかんと。ですからね、この部分の変形を考えましょう。やっぱりね、展開すると大変なんで、この 2x-p のね、係数を1にしたんやから、まず2でくくり出せばいいですよね。そしたらね、2x-p 括弧の2乗っていうのはね、この部分が2括弧 x-2 分の p なんでね、この通り式変形できます。でね、a×b の2乗っていうのは a2×b2乗に変形できるんでね、これも同様に式変形できますね。そしたらね、この通りになりますね。もうこの時点でね、x 軸方向に、あ、2分の p 平行移動したいなっていうのはわかりますが、まあまあちょっとわかりやすく見るためにね、ここを、これにね、今式変形したこれに置き換えてみましょう。この通りになりますね。あとは整理していけば見えやすいですね。この形ならね、X 軸方向に星の分だけ平行移動してると。ね、今まさにこの形ですね。X 軸方向に2分の P だけ平行移動していることがわかります。よってこの7に入る答えは0番の2分の 1P とわかる。という流れです。